こちらが今回のパンフレットでございます。どこで見たことあるの？孫の結婚式の引き出物にあったようななかったような、多分ない。よし、じゃあ向かいますか。次、育蔵さんのところへ。はい、頼もう。あれ、なってないなってない。押し込んだんじゃいかんのよね。オラに何か言おうか。こんにちは、私〇〇商事アルバイトの中田と申します。今回おすすめしたい商品がございまして、近隣をお伺いさせていただいております。お客さんだべか。あ、いえ、むしろそちらが。うちの野菜さ持ってってくんな。無農薬だから体にいいし、うまいって。ただただですか。あ、ありがとうございます。めっちゃいいやん、得したやん。はい、セールス開始。ありがとうございます。私〇〇商事でアルバイトを務めております中田と申します。本日ご紹介させていただきたいのはお味噌汁セットでございます。そら、なんだ、新手の牛か。若そうやのに分かれよ。こちらが今回のパンフレットでございます。もう牛小屋にこれ置いてって。お味噌汁セットいえいえ、今までのお味噌汁セットとはわけが違います。お、セールスポイント。驚異のナノテクノロジー、超圧、超高圧水流ですっきり、モンドセレクション金賞受賞。驚異のナノテクノロジー、ま、だってさ、食べ物に使えそうなのがさ、一番下しかないやん。モンドセレクションでいいよ。モンドセレクション金賞受賞、超強力脱水機能付き、3歳児から使える、今話題の、はい、モンドセレクション金賞受賞、今話題のお味噌汁セット。なんかありそうじゃないエクセレント、やった。なんといっても、あのも有名なモンドセレクションの金賞を受賞するほどの味。一度口に入れるだけでもう従来のものでは満足できなくなること間違いなし。今 SNS や動画投稿サイトなどで話題となっているお味噌汁セット、小学6年生1000人に聞いた今一番欲しいものランキングで堂々の1位を獲得するほどの人気商品でございます。なぜ小学生に聞いたたまげたなぁ。こちらの商品どのように使用するかといいますと、商品の使用イメージ、食べろよ、食べるんだ、よしよし。このお味噌汁セットはフリーズドライ製法でギュッと美味しさを閉じ込めているんです。一口食べると旨味と香り、そして懐かしさが、あ、これはあれなんで、お客さん側の想像なんやね、口いっぱいに広がります。こんな味噌汁初めて見るっぺ、いっぺん食べてみてえな。エクセレントエクセレントできたよ。あと1個。さらにこちらの商品を購入された方にアンケートをお願いしたところ、よしこい。ってことはお袋の味がいいってことかな。お袋の味を選びたいです。え、どこ行った。あ、わからんくなった、真ん中。よっしゃ、お袋の味きた。いいんじゃないこれ。だってね、塩レンとこで懐かしいみたいな。なんと 99.9% の方がお袋の味と回答されています。99.9% の人みんなお袋の味一緒ってすごくないお味噌汁はやっぱりとこく懐かしい味が一番ですよね。お、3個達成した。そしてこちらのお味噌汁セット、特別価格で600円のご提供となります。こんな値段今しかありません、チャンスですよ。どうすっぺかな。お祝いで客を納得、よし来い来いや来いや来いや、はっ、て、お、お、ほい、いいぞいいぞ。ほらほら、なんか今違うとこ押した気がしたけど丸やった。オッケー、エクセレント。全部エクセレントできたのにさ、全然なんかさっきのおばあちゃんの方がテンション高くない。ほら、この商品さ、買わねばいけねえ気がするって。ほらの買ってる牛くらいいい商品だべさ。マジでそんなにあ、テンション上がった上がった。みんな持ってますよ、買わなくてもいいんですか。んだら、10個買うべ。10個も、ありがとう、6000円。嫁さんには言わねでな、結婚してるのか。わかりました、10個ですね、すぐお持ちいたします。え、結婚してて奥さんに内緒で6000円分のお味噌汁はきついよ。あんた何にこんなにお金使ったのってなりそう。テンションメーターさ、全部エクセレントでこんだけって、280なんかどんだけ振り切ったんって感じやんね。粗品が必要か、やっぱり。お、セールスノルマクリア、圧倒的なクリア、セールスレベル2にアップ。これ100点やろ。
なに25点って。やるじゃん。え、95点。え、セールスポイントエクセレントなのに、エクセレントの中でも段階がある。なるほど。お腹空いたので美味しそうだと思って。今現在の心境ね。お金が使いたかったのでパーッと買いました。お金が使いたかった。何それ。めっちゃ金持ちやん。セールスの基本。いい感じにノルマ達成できてるじゃん。まあ、私にかかればこんなものですよ。どやるな、どやるな。ふふふふ。気持ち悪いぞ。すみません。君にはもっともっとセールスの力をピッカピカに磨いてほしいじゃん。今日は特別に俺がお辞儀の仕方をレクチャーしてあげるじゃん。うわ、できなさそう。あ、ありがとうございます。よし、まずは頭を下げる。こうですか？もっともっと下げる。こんな感じですか？うわ、なんか気持ち悪い。なんかゴマすり寄るみたい。いいね。じゃあ次は膝を曲げて。お尻とかかとをつけるくらい曲げるじゃん。こんな感じですか？土下座。そうそう、完璧なお辞儀じゃん。ふぅ。ふぅじゃね。これ、お辞儀というより土下座では。そう、これこそが営業マンのトラディショナルなスタイルじゃん。マジっすか？マジマジ、急にチャラくなったぞ。本当に？ちょっと乗ったじゃん。でも実際は？俺っちはセールしたことないから全く知らないじゃん。じゃあ社員がおらんなってから何しよったん？サーフィンだけ？全くねえのかよ。何そのポーズ。あ、そろそろオープンテラスでバーベキューの時間じゃん。バーベキュー。そうそう、今回はこの商品売ってきてほしいじゃん。取り回しやろう。どうやって生活してるんだあの社長は。今日の晩ご飯は焼肉のタレご飯にしよう。かわいそう、きっちりした格好してるのに。何あれ、本？となんやろ、左側の水素水浄水、ちょっと待って、水多すぎてちょっと入ってこない。水素水浄水器。意識高そうな本、意識高そうな本、いいね。なんかまたなんか新たな場所に行けるんかな。おりやん、そこに。お金に余裕ができたらスーツとかをグレードアップしてカリスマ力上げるじゃん。あ、見た目も変えれるんやね。なるほど、セールス強化。ふんふん。カリスマが高いと気になるメーターが上がりやすくなるじゃん。売りやすいじゃん。まあ、やっぱり新人さんのおどおどした感じよりはね、パシッとピリッピリッとパリッとしたスーツを着て、なんかね、こうサラサラみたいな感じでセールスしてくれた方が買いやすそう。所持金めっちゃ増えたやん。これで焼肉のタレご飯とかもっと普通のもの食えよ。カリスマってって言われてもね。総カリスマ13、ヒック。おもちゃの腕時計、それならしない方がよくない？え、高い、2万5000円、どんなおもちゃやねん。どんなおもちゃ、一般的な名刺、とりあえず名刺買っとく？よくある一般的な名刺、デザインもシンプル。9400円もするんや、シンプルなのに。とりあえずこれでカリスマ力上げよう。装備中。これで今度から、ね、こう、口頭で言うだけじゃなくって、名刺を渡せるっていう。いいね。ああ、名刺だけでこんなに使ってしまった。じゃあとりあえず行きますか。今セールスレベル2、バイトリーダーなんや。さあ、じゃあ粗品仕入れれるん自分で。タオル、相性のいい町は土田舎町。なるほどね。あ、でもこれでテンション50も上がる。え、50もやばすぎやろ。上がりすぎやろ。3個分の価格。なるほど、これで3つ、1000円で3つなんやね。安くね。え、そんな安いよね。50円もテンション上がってくれるんなら買いますよ。仕入れ中。3個分にしては段ボール多いな。新しい粗品を手に入れた。簡素なタオルセット、とりあえず迷ったらこれ。全部自腹かい。アルバイトの、なにこれ、喫茶店、なんかカフェで作業中、ああいう人よく見かけるよね。はい、それじゃあ、あ、これや、ビンゴ、さっきの。指定されたパンフレットが出来上がると隠された漫画が読めるようになるよ。これパンフレットだ。ちょっといまいちよくわからんけど。なるほど。じゃあ行きますか。セールス準備。じゃあ商品はどうしよっかな。水素水浄水器。意識高そうな本ちょっと行ってみようかな。え、どうかな。難しいかな。意識高そうな本。粗品。でも意識高そうな本やったら違うとこ行った方がいいんじゃないかな。さっきのね、土田舎町よりも。N大学県都市。なんかわからんけど意識高そうじゃない。
この町の平均年収は250万円。何工事料って、この道の先の町の、え、怖い怖い怖い、いけんやん、え、怖すぎ。依頼できない、依頼できないよ。ど田舎町に行くしかないやん。え、じゃあちょっと、ちょ待って、もう一個の水素水浄水器の方にしよう。じゃあこれを水素水浄水器にしまして、で、粗品持っていこう。よし、ちょっと私にもよくわからんけど私にもよくわからんけど、もしかしたら買ってくれるかもしれない。向かいます。じゃあまず和夫さんのお宅へ。え、これはさ、あの、何個、20個、これも20個なの。よし来い。あ、スキップしてセールスできるスキップ、ありがとうございます。私、〇〇商事アルバイトを務めております中田と申します。本日ご紹介させていただきたいのは水素水浄水器でございます。ほう、ご存知ですか。いんにゃ、全く知らん。聞いたことなか。あ、そうでした。こちらつまらないものですが、よろしければどうぞ。イエイ。さえ、え、やばくない、え、やばくない、ちょうどこれを切らしておったんじゃ。やばいやばいやばい、テンション100になったんやけど。どんだけ、そんなにタオル欲しかった。手間が省けたわい。もう水素水浄水器、やばこちらが今回のパンフレットでございます。どこで見たことあるの。孫の結婚式の引き出物にあったような、なかったような、多分ない いえいえ、そこらの水素水浄水器とはわけが違います。もうほら、浄水器って11個も買うものそうじゃ、スーパーの特売コーナーじゃ。それはきっと違う。セールスポイントは1世帯あたり1セット限定。空も飛べる。今だけ2個セットでお値段据え置き。お得な方がなんか食いつきそう。今だけ2個セットでお値段据え置き。そして 99% 除菌ができる。除菌ができる、わからん、もうこれで。はい、浄水だから。今だけ2個セットでお値段据え置き。 99.9% の除菌ができる水素水浄水器、エクセレント。なんとこちら今回限りの特別大サービス。これ一件だけでクリアできる可能性も。え、でも110いっちゃったわもうテンションマックスなんやけど。おじいちゃん、いいねめっちゃいいね。今買えば絶対に後悔しませんよ。新生児やご年配の方など、免疫の低い方は、細菌やウイルスなどには気になるところだと思います。安心と信頼の除菌力、なんと 99.9% 以上。これを食べれば、食べる体内に常在菌も根こそぎノックアウト。潔癖症の方に大人気でございます。何、本来は何に使うべきの説明だったのわからない。なんじゃかすごそうじゃの。こちらの商品、どのように使用するかと言いますと、使用イメージは投げる、つける、抱える。投げる、つける、抱える、どれだ、わからねえ。投げる、じゃねえ、つける、つけよ。何これ、どういう状態。こちらの浄水器はこのように蛇口に取り付けるだけ。あ、合ってる、よかった。あ、なるほど、こういうやつか。私の家も前に使っとった。難しい取り付け作業も一切不要でございます。そしてこの最新技術を使って作られた特殊フィルターで水を酸素と水素に超強力分離。あっという間にたるの水道水が活性酸素と高濃度の水素が含まれた身体に体に良さそうな水に早変わりするんです。そうじゃの、水はよく使うからの、あって困ることはないかもしれんの。いいね。でもこれ以上上がらんっていうのがちょっと悔しいな。さらにこちらの商品を購入された方にアンケートをお願いしたところ、普通の水道水、コーラが出た、水素の味がした、水素の味がわからない、コーラが出た、すごくね。ちょ、どれもよくわからんねやけど、どうなんこれ。はい、水素の味がした、どうなんこれ。お客様の 99.、 おー、エクセレントやった。 99.9% の方が水素の味がしたと回答されています。水素の味、気になりますよね。いや、確かに気になるよ。そしてこちらの水素水浄水器、特別価格で900円でご提供となります。こんな値段今しかありません、チャンスですよ。いや、確かに1個で900円安いよ。安いけど14個ってやばくないしかしばあさんに聞かんで買うわけには。おいワードで客を納得。よし来い。部屋が狭い、肌のたるみ、お湯を感じる、白髪が、
全然いいワードじゃなくて笑うんやけど。え、やばくね、そうめんが食べたい知らんがな。エクセレントなの？これは去年買おうと思ったんじゃ。すっかり抜けておった。エクセレント。やったね。みんな持ってますよ。買わなくてもいいんですか？よし、わかった。14個だけ。だけじゃないよね、もう。これなら買ってもばあさんに怒られないじゃろ。いやー、でも個数は怒られると思う。ありがとうございます。ありがとうございます。セールス終了。しかしこの、買った理由が私には全くよくわからないぞ。やばいやばいやばい。お、話は大体聞かせてもらってよ。ぜひ私にもその商品売ってくれないか。ノルマあと6個よ。よし、来い。あ、待って。これは動画を見たら何個もらえるんだ？とりあえず見よう。ほい。あ、これ名刺なんや。なるほどね。ゴールド名刺ゲット。で、一回動画を見ると10枚ゲットできると。了解、了解。じゃあこれで、ルーレットを回そう。あ、再視聴までとか一応、何？限りがあるんやね。6個やけん、星3以上来てほしいな。よっしゃ、来いや。え、びっくりしたんやけど。待って。びっくりする。あー、1! あと1個やん、やば。くっそ。あ、星3以上じゃない、星2以上や。くそー、あと1個、ノルマ6なのに。なんてこったい。はい、それじゃあ、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画で お会いしましょう。またねー。